真鍋学山です。今回は全世界うまいもの巡りの旅その25ということで名古屋に出没しております。新幹線からも見えるランドマーク、それはビッグカメラでございます、ね、ご存知の方も多いと思います。今日はこちらの名古屋駅前のですね、ショッピングアベニューエスカということでございますね。このエスカ地下街の方に行きまして名古屋飯の昼食をいただくことにいたします。このエスカっていうのはね、まあ、食べるものだけじゃないんですよ。いろいろとね、ユニクロとかいろんなお店があってですね、買い物できるようになってるわけでございます。さて今回はですね、若シャチ屋でございます。名物カレーうどん、意外にね名古屋のカレーうどんって名物なんですよね。堺の方でもお店があったりして有名でございます。さあお店の正面の方に回ってみましょうか。おっといろんなメニューが出てますな。若シャチ屋名物カレーうどん、若シャチ屋でございます。目を引くのはですね、このねエビフライが2本ニョキッと出てるやつですよね。これがなかなか食べてやろうかなと思ってます。金シャチカレーうどんとひしめんでございます。ねえ、美味しいポスター、冬が美味しい名物カレーうどん若シャチ屋でございますね。今回はこの金シャチカレーうどんいただきます。さあ、まあその他ね、いろいろな名古屋のね名物のお食事もいただける。手羽先でしょ、味噌カツでしょ、いろんなもの食べられるみたいですが、さあやってまいりました金シャチカレーうどんでございます。チーズがトッピングされてますな。それで巨大なエビフライ2本、もう金のシャチホコのようにそびえ立っております。さあ今から食べるということなんでございますが、さてそれではですね美味しくいただきたいと思います。まずはですねこのチーズをね、ルーの方に溶かしてみましょうかな、まだこう熱さがね伝わってなくて、でこれはお揚げさんですね、薄揚げ。それで、でそんなにね具がねいろいろ具沢山で入ってるというわけじゃないんですよね。まずはねお揚げさんいただきました、ありがとうございます。でねまずルーいただきましょうか。お出汁がね、あんまりね辛くないんですよね、辛さが際立ってるというような味ではない。そしてうどんですな。ちょっと名古屋のうどんはね山本屋もそうですがちょっと太めでございます。まあひしめんとの差別化でね、ひしめんは薄く、うどんは太くというような感じなんでございましょう。うどんの麺はね超アルデンテですね、山本屋の味噌煮込みうどんはねあれはもうほとんど生ですが、生のまま食べていくということなんですが、ここはそこまででもないにせよですね、やっぱりちょっと煮込みがちょっと足らないですね。香川県出身の私が言うんだから間違いないと思ってください。そしてエビフライでございます。エビフライいただきたい。しっかりねお出汁がついたところをエビフライをいただきまして、まだねこのねカツがカリッとしてる間に食べるのがこう味噌でございます。ほとんどね中身ねナルトとね薄揚げ以外ネギすらも足して入ってないような感じのね具でございます。あちょっと青ネギがちょっと見えましたね。まあそんなぐらいしか入ってませんわ。もっとね大阪でしたらいろんなもんが入ってるんですけどね、特にお肉、豚肉でもいいんでなんかお肉系が入ってほしいとこですが、あんまり入ってないですな。
さあどんどん食べ進めているところでございます。このねもうむちゃくちゃ熱々で出てくるというわけでもないのでね、でしっかりこうお出汁がね染みた後のエビフライでございます。ちょっとねそれはちょっとねぬるっとなってたのでね、それはもう一つでございます。ちょっと歯ごたえがやっぱ欲しいところですね。で今のがね申し訳そうになさそうに入ってたお肉でございますね。で、かまぼこ系ナルトでございますかね、で一緒にいただくということです。で中身なくなりました。次はご飯を注文しましてインザライスでございますね。この食べ残ったお出汁の中にご飯を放り込んで今度はスプーンに変えましてかき込もうというそういう腹でございます。これがね非常に美味しい。しっかり混ぜさせていただいていただこうということで、さあしっかり混ざりましたら一さじいただきましょうかね。山盛りでねがっつりいただきたいと思います。このね薄いわけじゃないんです、濃厚なんですが、カレーの味がきついとかあの唐辛子辛いとかそんなことはないんですよね。の濃厚なスープということでございます。どっさり包丁して山盛りでございますね。これをいただくとやっぱりカレーうどんの後は小ご飯いただいてしっかりといただきたい最後の一さじでございます。これいただきまして完食でございます。はい、ごちそうさまでした。ありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願い申し上げます。